んくん呼んだ呼んだ、はいはいはい、はい、ただいま。はい、じゃんくんどうぞ。はい、はい、はい、持ち上げ、はいはい、はい、ジェン君。よいしょ。ジェン君。お花飾ろうか、じゃあ。はい、出来上がり。ポンちゃん、ポンちゃん、顔が見えないよ、ポンちゃん。はい、ジャン君、ジャン君、ジャン君、はい、いい子だ。後ろ見ちゃうのか。よいしょ、こんな感じなら映るかな。
カエルからのチャラン、またいただき物です。いただき物です、クロケンパパが欠席になった。欠席っていうのは、お休みのことではなくて尿管欠席、腎臓まで行ってないの、腎臓じゃなくて 尿管だと思うんだ。で、というのを聞いてですね、なんか良さそうなの、リンゴ酢があるよ。あ、リンゴ酢うちもね買ったけど、こんな立派なやつじゃないやつ買ったの美味しい、すごい立派。立派。意外なことに男性は酸っぱいものが苦手っていう人が多いんですけど、不思議なんですが黒犬は酸っぱいの好きなんですよね。割と酸っぱい好きというか、夏みかんあるでしょ。あ、そんな話はまた今度ね、うん、はい、どうもありがとう。すごい黒酢入りリンゴ酢、なんかすごい立派。はい、ここに立てます。うちの買ったやつはあまり立派ではなかったです、ごめんなさい。はい、はい、そしてあと血圧が高めの方にだって、あら、まあ、優しいはカルピス酸乳酸菌化学 LTP を、はい、すごい、まあ、美味しい、ね、美味しそうだね、カルピス系の飲料、うん、美味しそうあ、こっちパッケージ後ろだよ。こっちだ。こっちです。アミール、ね。あ、なんかちょっと聞いたことある。あ、そう。あのコマーシャルでやってるかも。ありがとう。すごい。そしてハンドクリーム。そうなんですわな。最近やっと外に出るようになって、アルコールで手をよく洗うんですが、まあ、手荒れしてはいないんだけど、ジジイの手になりつつあるなというのが気になっています。ちっちゃいシワがね。多くなってます。私も水洗いが多いからいっぱい。ね。うん。そしてクエン酸、これはシュワシュワっとさせるってこと。うん。クエン酸。あ、飲め。美味しく食べるクエン酸。へえ。そう、あのうちで買ってるクエン酸はさ、あなんかあのお掃除とかに使うやつなのね。あのなんか 、うん、見かけないの、なんか飲み物の、はいはいはい、あの食べたり飲んだりできるやつ、うん、もしかしてどっかにあるのかもしれないんだけど、じゃそれは、はい、重曹はね、シュワシュワってなるのは好きなので、うん、はい、ありがとう。あ、そっか、うちにある食べられる重曹を買ったのね、うん、あのあクエン酸と重曹は違うのか。あ、そうかそうかそうか、うんうん、シュワシュワっとなんなら重曹の方か。そう、クエン酸と合わせれば、合わせるとシュワシュワってなるんだけど、いいじゃん、両方あるから、うん、なるほど、それでシュワシュワした飲み物とか作れるかもよ、ね、うん、そしてカルピスに混ぜればいいんだね、うん、もう最高じゃん、うん、そしてリンゴ酢で割れば、うん、ちょっとあのいろんな味がしちゃうからどうかな。はい、ということで最後の最後にでっかいやつ、これすごい大変なものがまた来ましたよ。これなんかうちでは買わないような立派な大きいスイカが来たよ。おお、初スイカです。独り占めだって、まあ、この時期は多分初スイカ、こだま食べてない人が多いよね。うん、はい、いただきます。和歌山県産。へえ。そしてジャン君がなんかあっちで大泣きしてます。ジャン君、ジャン君ほらスイカ来たよ。ジャン君スイカもらったよ。あいでいでいで、ジャン君ほらスイカ、スイカ、あいでいで、あいで、あいで、ジャン君、ジャン君、ジャン君ほらスイカ、スイカ見て見て、これ振り向いてんのはポンちゃん呼んでんのかな。ポンちゃんまだ寝てると思うよ。ジャン君、ポンちゃん棚の上で寝てたさっき。ちゃんかわいで来ないね、ポンちゃんね。あ、来た？いや、来てないな。ポンちゃん、そこで終わりかい。ジャン君こっち向いてよ。ジャン君のチェックはありませんでしたが、どうもありがとうございます。ありがとうございます。いただきます。はい、ポンちゃん、古くなっても古くなってもこれに乗るのね。うん、この2つは捨てられません。ジャン君、うんちしたの。ジャン君、ジャン君は割とちゃんと砂かけるからその辺でいいよ。掃除するからいいよ。この人が砂かけないよ。
ポンちゃん。だってポンちゃんお嬢様だもんね。タクシーお嬢様よ。死ぬはかけないわ。お。ヤンくん。ヤンくん。そこ寝ていいよ。ヤンくん。行こうね、ジャンくん。ジャンくん。ジャンくん呼ばれてるよ。はい、ジャンくんおいで。ジャンくん。ジャンくん。おいで。はい、じゃあおいで。はい、ここおいで。おいで。はい、ジャンくん。どうぞ。おいで。じゃあ、ここっちおいで。どうぞ。どうしたの？何考えてるの？行くな。ポンちゃんのジャン君が触りたいの。ちょっと届かなかったね。さあ、ちょっと早いけど寝よ。おやすみ。